初めての重責を担うことができました。本当にありがとうございます。県議会、市議会の先生方も本当に長いお付き合いをいただいて嬉しいです。議会の先生も県知事も市長も皆さんね、いろんなことでもっと国民民主党に力を貸してください。もっと入江信子に力を与えてください。どうか皆さん最後まで頑張りてきますのでよろしくお願い申し上げます。ありがとうございました。それではただいま最後の10分。それじゃないの。これは試合だから全力で戦って終わってからまた協力したらいいだけの話ですよ。選挙では手を抜かない。余ったれたこと言うな。ボッコボコにしてやりましょうよ。